社民党は共産党党党党のの新委員長ら野党の幹部をを招いて党大会を開催しましまた各党からは7月の参議院選挙に向けて野党共闘を呼びかける発言が相次ぎました本日お見えの各政党の皆さんとともに野党統一候補擁立に全力を挙げてください自公とその補完勢力をいかに最小化させるか そちらのことこそが最優先である共に力を合わせて選挙に勝ちそして安倍政権を倒し憲法違反の戦争法を経さっぱり廃止しようではありませんか社民党大会には民主・維新・共産・生活の野党四党の幹部が招かれ挨拶に立ちました 共産党が招待されたのは異例のことで、社民党の前身の社会党時代も含めて初めてのことです。野党5党は昨日の党首会談で、夏の参議院選での候補者一本化に向けて調整を加速させることで一致しています。大会は野党共闘をアピールする色合いの濃いものになりました。